2024年3月29日、先ほどの動画撮影した後なんですけど、ここに切れ込み、昨晩からその箇所に、痛みが走ってました。痛みがあったっていうことですね。で、昨晩来た連中、23時から、0時00過ぎの連中も怪しいし、まあ、昨晩の件の内容と佳子様へのメッセージの動画の内容の後こうなった可能性が高いです。だから国がその良くない行動を行っている側っていうことにどうしてもなってしまうんですよ。その佳子様の方から電話をしないとかそういうことであればね。で、私の方が指に、傷を入れられているというこういう形になるんですよ。